科学雑誌ニュートンの編集部長板倉です。この秋ウェビナーを開催します。テーマは半導体。現代社会に欠かせない重要なものでも複雑すぎて分かりにくい。ウェビナーでは半導体産業における注目の技術、そしてそれに関わる最先端企業について分かりやすく解説します。参加無料です。概要欄から飛んで申し込んでください。